昔、モンゴルの草原にフフーナムジルと呼ばれる羊飼いの若者がいました。フフーはモンゴル語でカッコウのことです。フフーナムジルはその名の通り、歌うことが大好きで、家畜を追いながらよく歌を歌いました。フフーナムジルの美しい歌声が草原に響き渡ると、人ばかりでなく、羊やヤギ、馬やラクダまでも皆心揺さぶられ、じっと聞き入るのでした。ある年、戦争が始まり、フフーナムジルは遠い戦地へ赴きました。しかしそこでも、その素晴らしい歌声が戦場へ向かう兵士たちの心を癒したので、フフーナムジルだけは特別に歌を歌うことが仕事となり、戦いに駆り出されることはありませんでした。そんなある日のこと、フフーナムジルが陣営を離れ、湖のほとりで故郷を忍びながら歌を歌っていると、その切ない歌声に引き寄せられたのでしょう。どこからともなく一人の美しい娘が現れました。二人は互いに一目で恋に落ち、いつしか深く深く愛し合うようになりました。けれど幸せな日々はそう長くは続きませんでした。戦争が終わり、フフーナムジルが故郷へ帰ることになったからです。いよいよ明日、陣営を離れると決まったある日、フフーナムジルは途方に暮れながら娘に告げました。どうしても君を一緒に連れて帰ることはできない。僕には故郷に妻がいるんだ。妻はさぞ僕の帰りを待ちわびているだろう。すると娘は一頭の黒い馬を引いてきてフフーナムジルに託し、こう言いました。あなたを失ったら私は死んだも同然です。あなたも同じお気持ちなら、どうかこの馬に乗ってまた私に会いにいらしてください。馬の名はジョノンハルです。ジョノンハルは翼を持っています。草原を吹き渡る風のように、この翼で幾千里も軽やかに駆け抜けます。ジョノンハルに乗れば、あなたはいつでもまた私に会いに来られるでしょう。ただ、一つだけ約束してください。必ず、あなたの家に戻る手前で、ジョノンハルを野に放すことを忘れないで。泣く泣く故郷に帰ったフフーナムジルでしたが、ジョノンハルのおかげで夜ごと妻の目を盗んでは恋しい娘のもとへ飛んでいくことができました。そして
夜明けとともに故郷へ帰り、ジョノンハルを野に放してから何食わぬ顔で妻のそばへ戻っていく日々を過ごしました。ところがある日のことです。フフーナムジルは娘の家でついつい長居をしてしまいました。大慌てで故郷に帰りましたが、その時うっかりジョノンハルを家の前につないだまま寝てしまいました。そのため以前から夫の振る舞いをいぶかしみ、フフーナムジルの帰りを待ち構えていた妻に秘密を見られてしまったのです。怒りと嫉妬で取り乱した妻は大きなハサミを持ち出し、嫌がるジョノンハルを無理やり取り押さえると、その2つの翼を切り落としてあっという間に殺してしまいました。かわいそうなジョノンハルの死を知ったフフーナムジルは自分の身勝手さを悔やみ、悲しみに打ちひしがれました。そして恋しい娘に会えなくなってしまった深い嘆きのために歌を歌うこともできなくなりました。やがてフフーナムジルはジョノンハルの骨や皮や毛を使って楽器を作りました。ジョノンハルを思い、また娘を慕い奏でるその音色は、かつてフフーナムジルが歌っていた歌のように、いつまでもいつまでも草原に響き渡りました。これが馬頭琴です。